元気だった。元気だった。すっかり秋だね。こっち来ないの？元気いいもんね。寝てた。わあ、綺麗な紅葉。ここも紅葉綺麗だね。久しぶりです。ちょっと久しぶりだ。ねえ。葉っぱ色づいて綺麗だね。眠そう。寝てたんですか？寝てたんですか？おー、美人さん。つやつや。ねえ。今日は静か？ここ。どう？結構人通りあるのかな？自転車とか多い？眠そうだね。ちょっと久しぶりだよね。どうなん？こっちの方。ねえ、あ、でもこっちもすごいなんかねえ、カラフルなねえ、葉っぱがいっぱいで、なんかおしゃれな感じになったね。とかね、またね。なんかのんびりだね。今日はのんびりしてたの？ねえ、珍しく今日ここあんまり人が来てない？どうなんだろう。そっか。寝てた。それでお昼寝してたの？ありがとう。迎えてくれたのかな？ねえ。よし。眠そうだね。眠そう。ゴロしてくれるの。ありがとう。よしよし。ねえ。今日彼氏さんはパトロール中かな？ねえ。今はいないね。よいしょ。もうツヤツヤだね。ねえ。のんびり待ってたの。ありがとう。ほんと眠そう。ねえ。ねえ。ここね、お気に入りの場所？そうよね。綺麗だもんね。眠そう。ねえ、こっちもすごい綺麗だね。ねえ。ここもすごいいいとこ。ねえ。ここも綺麗、ほんとに。ね、あ、ふかふか。わあ、ここいいね。ふかふか。なんかあったかいね、木の下。ねえ、ここね、すごい日当たりもいいし、なんか、すごい木の下、いいか。ねえ、ふかふかだし、なんか草のいい匂いするね。綺麗だね。ね。のんびりしてたんかな、ここ。のんびり。ね。のんびりしてた。羽つけてるか？ふみ。運動してる。ふみ。よし。葉っぱ食べてる？葉っぱ食べてんの？葉っぱ食べてんのか。ね、ここの葉っぱでも結構美味しそうだよね。なんかいい匂いだし、なんか綺麗な葉っぱだし。もう出かける。お出かけする？ありがとう。ちょっとのんびりする？ちょっと久しぶりだよね。のんびりするか。カサカサいい音がするね。本当に音だね。どうした。これでもすごい過ごしやすそうだね。のんびり休もうか。よし。